メロメロにしちゃうぞ、アイメロです。ヤッホーアイメロ、チャスマンです。メロメロにしちゃうぞ、キルスです。キルスラミー、リズナです。みんなお二人どうも、ハリです。メロメロにされちゃうぞ、リクです。よろしくお願いします、リオです。はい、ということで今回なんですけども、サワッチャーメロメンバーでかはい、ということで今回今8人いるんですけども、8人の中で4対4に分かれて、その中にメンバーが入って、でその中のメンバーを当てていくっていうゲームです。そして当てた人数が多い方が勝ちとなります。はい、はい、という感じなんですけども、皆さん意気込みはいかがでしょうか。うん、分かりそうなんかする、うん、確かに。まあでもちょっとメンツ的にはちょっと触るとちょっとね、ちょっと、うん、そうだよ、気使っちゃうよね、ちょっと、うん、のはあるんですけどもね。はい、ということでこっちが A チーム、こっちが B チームということでやっていきたいと思います。はい、ということで、A チーム、B チームの中で代表者2名の人が、選んでいくんですけれども、選ぶ中に相手チームの中に誰か、自分のチームの仲間がいて、そいつを当てていくということですね。はい、皆さん OK ですか。はい、と、はい、いうことでやっていきたいと思います。はい、じゃあ A チームと B チームの先攻後攻を決めていきたいので、じゃあ俺とハリーでジャンケンしていきたいと思います。せーの、最初はグーチェキポイント。ここいい、あ、もう勝ったわ、もう先攻は勝ちだ。じゃあ後攻で、後攻で様子見てね、様子見て、はい、様子見てということでやっていきます。この中に B チームがいるってことではない？はい、それを当てればいいってことだよ。はい、マジでちょっと声で分かっちゃうから黙ってほしい。あ、俺らじゃあ B チームの仲間のやつらはめっちゃ黙るところから。え、B チーム一人しかいないからどうぞ。待って、ファイナルアンサー、その子でいいですか。誰だと思いますか。アイメロ。じゃあ目隠しを開けてください。大正解。はい、ということでとりあえず B チーム1点目勝利でーす。さすが、すごいな、さすがですね。男は分かりやすかった。なんか早くない？早くない？これ。で、あみちゃんめっちゃ水野さん触って。めっちゃ触って。揉んでた、揉んでた。ねえ。もう。最初からめっちゃ水揉んでんな。すっげえだね。じゃあ次、A チームに行きましょうか。はい。はい、とりあえず、A チームの代表、キレイが。次は当てていきたいと思います。はい、 A チームの方は B チームに入ってきてもらってお願いします。それでは A チーム、どうぞ。頑張れ、いけ。当たんなかったら勝てくんない。あ、オッケー、9がダメ。
うわっ。ファイナルアンサー。はい、9だと思います。目を開けてください。
チェンジ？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 はい、ということで代表者のゆずはが次は当てていきたいと思います。はい、ゆずはお願いします。はい、頑張ります。どうぞ。よっしゃ、この人です。ファイナルアンサー。ファイナルアンサーです。とても早いですが、本当にその子で大丈夫ですか？はい、運命感じました。じゃあ、目を開けてください。やったー、やったー、イエーイ、勝った、イエーイ、勝ちです。余裕だわ。はい、ということで A チームの勝利です。イエーイ。余裕、余裕だね。うん、いけると思ったんだけどな。いけると思ったんだけどな。マイメロマイメロ当ててよ。意外と楽しいね、これ。楽しい。笑いこらえるのに必死だった、マジで。間違いない。はい、ということで、まあ、ぶっちゃけ、まあ、よく分かんないゲームだったけれども、まあ、楽しかったけど、だからここにさ、知らない人とかさ、髪型一緒とか服一緒とかにしたらマジで分かんない。マジ分かんない、それは。だからなんか服一緒にしたりとかしたらもっと面白かったのかなって感じはしたね。今度服一緒でやりたいんだ。まあでも、俺らもなんか結構ずっと一緒にいるからさ、なんか分かるっていう感じもあるよね。うん、っていう感じで、今回はよく分かんないゲームだったけど、楽しかったゲームでした。はい。ということで、ヒューガとダイナとファンとダイナとヒルとユズハとリクとハリウでした。今回の動画が良かったなと思ったらグッドボタンとコメントお願いします。チャンネル登録もお願いします。ということで、バイバイ。バイバイ。